本日のお題はこちら。ゆっくりしていってね。さて、今回は前回に引き続き日韓問題なので私が扱っていくわね。前回は主に慰安婦問題がどうなったかについてを扱ったが、今回は何を扱うんだ？今回は本題の徴用工問題を扱うのだけど、まず問題が悪化していった経緯をやって。その後韓国側にどんな思惑があったのかと、実際に何が起きたかについて紹介していく流れね。つまり、今回は前回扱った慰安婦問題と今回扱う徴用工問題が、同じ経緯をたどったという説明をするわけか。そう、この経緯を見ていくと、徴用工問題と慰安婦問題で、同じ解決法が取られているということがわかるのよ。でも解決といっても、韓国は今後も問題化させていくだろ？そうね、でもそれは今回の説明を見ていけば、韓国の国内問題でしかなく、日本は相手にする必要がない、ということがわかるわ。そんなわけでそろそろ本編へ行くわね。それで、徴用工問題では何が状況を悪化させたんだ？工の談話みたいなものもないわけだし。それなのだけど、ある意味でこの問題でも、日本国内と国外での定義の使い分け、が行われていたのよ。次の記事を読むと、2020年11月の事例なのだけど、軍艦島のユネスコ登録をめぐり、韓国政府が抗議を行い、ドイツのランメルスベルク鉱山は強制労働の痛みに関する膨大な資料を展示することで強制労働犠牲者を称え、遺産の全体歴史を均衡的に見せている、とし、皇帝の歴史だけでなく、負の歴史も受け入れるべきだ、と公式声明を発表しているのね。ドイツのランメルスベルク鉱山ってどんな場所だ？歴史的背景はあまり関係ないので置いておくとして、ウィキペディアのドイツ語版や鉱山の公式ページなどによると、第二次大戦中にドイツ軍がソ連、イタリア、フランス、ポーランド、ハンガリー、ユーゴスラビア、オランダ、チェコスロバキアなどから連れてきた人々を収容した強制労働施設があったと書かれているわ。ああ、無理やり連れてきて強制労働させていたというわけか。そう。で、この韓国政府による公式声明で、ランメルスベルク鉱山をわざわざ名指しで例に出しているということは、同様の強制労働施設が軍艦島にあった、と言っているわけで、それはつまり徴用工問題とは強制労働の人権問題のことだと言っているわけ。ああ、日本ではあくまで徴用者の保障問題となっているけど、韓国は国際社会に対して、強制労働の人権問題は解決していない、とやっていたというわけか。そう、しかも次の記事のように、日本で国際的に発言力のあるいわゆる、知識人、などが、この国内外の定義の使い分けをしながら、日本は韓国に対し大きな犯罪を犯したが韓国人に十分な謝罪をしていない、など、まるで問題が1965年の日韓請求権協定では解決していないかのように宣伝していたのよ。ああ、そういや前にも何か言ってたな。他にも、国際法の範囲で人権の保障を行う、という話を、あたかも国際法を超越して人権の保障を行うことが世界の主流になっているとかのデマも流していたんだったな。そう、他にもこちらの事例のように、なんか、募集という名の強制動員をしていた、という話なのだけど、そもそも募集がなぜ、強制動員だったか、の根拠が複数の証言で、そもそも慰安婦問題と同じでこの証言って全く客観的な検証がされていないのに、当時の記録と証言を合わせると強制動員だったという、かなりずさんなものなのよ。証言の大半が1940年頃で、国民徴用令以前だし、しかも、募集希望地域、雇用機関、職種などを書いて朝鮮総督府に提出し、希望地域での労働者の割り当てを得るために総督府、道庁、軍庁関係者に、外交戦術、接待を意味する言葉を使った。朝鮮総督府の行政力は徹底的かつ暴力的な形で働いた。軍庁の労務係が面事務所の労務係を督促して人員を集め、警察が思想などの身元調査をして炭鉱に送った、という、どこまでが事実でどこまでが意見、憶測、なのかも不明な内容を前提にしているのね。ああ、つまり慰安婦問題と同じように、客観的に検証されていない証言を前提に、強制労働があった、ということにして、
1965年の請求権協定で人権問題は解決していない、と宣伝していたわけか。そう、日本国内と国外で定義を使い分けながらね。これが放置され続け、徴用工問題も慰安婦問題と同じような悪化をし始めていたのが、2010年代以降の動きなのね。つまり、本来は徴用者の保障問題の話のはずが、強制労働施設に無理やり連れて行かれて奴隷労働をさせられていた被害者の話、にすり替えられていたと。しかも国外では、ドイツのランメルスベルク鉱山と同じ、と宣伝されながら。そして次に韓国側が一連の徴用工問題の解決にどんな反応をしていたかなのだけど、2023年3月のユン大統領訪日直前に韓国で行われた世論調査によると、64.2% が、日本の謝罪など歴史の究明を前提にすべきだ、と回答しているのね。しかも60歳未満のすべての年齢層で、日本の謝罪が前提、と答えていて、実のところ徴用工問題は韓国人の中では、解決したことになっていない、のよ。歴史の究明が前提。って、要するにさっき霊夢が紹介した、徴用工は強制労働施設での奴隷労働、という話を認めろってやつか？そういうこと。そして次の記事を読むと、こうした流れの中で、岸田首相の訪韓直前の2023年5月、朝鮮日報が、韓国とアメリカがこれまでにないくらい親密な状態で、アメリカも日韓関係の改善が重要と言っている。こういう背景がある以上、米国を意識して、誠意ある呼応が必要になるはずだ、とした上で。そして共同通信の記事を引用して、日本政府としては当然、このような流れを看過できない、と書いているのね。つまり、アメリカに圧力をかけてもらい、徴用工問題で日本に譲歩させ、三菱や日本製鉄による保障事業への参加、日本による追加謝罪をさせようと考えていたと。でも実際にはどうだったかというと、訪韓した岸田首相は、個人の感想、として、心が痛む、という発言しかせず、韓国側の思惑は完全に外れ、韓国側の言うところの、コップの水の半分、が注がれることはなかったのね。これさ、追加謝罪、の件はその通りだろうが、保証への日本企業の参加、はどうなんだ？結局アメリカから何かしら圧力があって、いずれ日本が支払うことになるんじゃないか？じゃあ次に実際にそのあたりがどうなっているかだけど、次を読んでもらうと、この記事にもあるように、この、大弁祭、と呼ばれているものに日本企業は参加していなくて、韓国大手企業のボスコが、徴用被害者への賠償を日本企業に代わって支払う政府参加の、日程強制動員被害者支援財団に40億ウォン、約4億1000万円を寄付したと明らかにした、と書かれているのね。また残りの参加予定候補の企業名もすべて韓国企業よ。そしてその背景として、韓国政府は1965年に韓日請求権協定を締結し、対日請求権を放棄する代わりに5億ドル、現在のレートで約670億円の経済協力資金を受け取った。この一部が企業支援資金に使われ、代表的な支援対象となったのがポスコの前身、ポハン総合製鉄だった。ポハン総合製鉄には5億ドルの 24% にあたる1億1948万ドルが投入された、と書かれていて、つまり1965年の約束を韓国がやっと履行したというのが現状なのよ。ああ、これ、大弁祭、とはなっているが、実際には日韓請求権当時に韓国側が日本側の提案した個別保証を拒否し、それは国内問題だから一括で政府が受け取り、韓国側で保証する、という話を、半世紀ぶりに実行したというわけか。そう、でもともと韓国側はここに日本企業が参加することを望んでいたのだけど、現状参加している日本企業は一社もないのね。でもさ、そういえばなんかもう一つ韓国が、日本は金を出せ、と言っているのなかったっけか？ああ、それはこっちね。日本の経団連と韓国の全経連が資金を出し合って、韓日、日韓未来パートナーシップ基金、未来基金、という、日韓の共同事業や人材交流を目的とした基金を創設したのだけど、もともと韓国側は、こちらには三菱と日本製鉄は参加すべき、と主張していたのね。でも日本側は、三菱重工業、日本製鉄を、
必ず入れなければならないとか排除するつもりはない。事業内容によってここの企業の参加を要請する。事業への参加はここの企業の判断に任せる、として、結局こちらにも少なくとも現状までどちらの企業も参加していないのよ。ああそうか、もし韓国側の望みである、三菱や日本製鉄に資金を出させる、が行われるなら、このどちらかにすでに参加していないとおかしいわけか。そういうこと。入れるつもり、なら、なぜ今ではないのか、ということになるしね。一般的な常識で考えて、結果が確定する前に行動を起こす、と、結果が確定後に前言を覆す、では、圧倒的に後者より前者の方が容易だから。もし、岸田政権に韓国へ譲歩する意図、があるのなら、こういう結果が出る前に行動を起こしていないとおかしいのよ。それでね、ここで重要なのは韓国は約束を守ることが重視されない社会だから、いずれこの取り決めを破ることもあり得るだろうけど。じゃあ、アメリカはどうか、となると、さっきも言ったように、確定前に実行する、のと、確定後に保護にする、どちらが容易かといえば圧倒的に前者だから。日本に追加で保証させる意図がアメリカにあるのなら、すでに要求していないとおかしいのよ。実際には、韓国はアメリカに対して、追加保証をするよう圧力をかけてほしい、と要求していたが、その要求は無視されているし。今度また保護にするとなると請求権協定保護よりもハードルが高いわけか。でもさ、通貨スワップはやったよな。それとこれとは別よ。そもそもスワップは、解決した、とか、終わった、という話ではないから。それをやることがいいか悪いかは別として、徴用工問題とは全く前提が違う、の。徴用工問題は、韓国が国際社会に向けて解決を公言し、多数の国のトップがそれを、歓迎した、という事実がある以上、それを覆すならそれ相応の大義名分が必要なのよ。それはつまり、日本政府がこれをいずれ覆すにしても、この客観的事実を覆すだけの材料が必要になるってことか。そういうこと。最後に参考までに、ムン、ジェイン政権は慰安婦合意を覆そうとしたけど、結局政権末期には、合意は生きている、と宣言して覆すことを諦めたわ。第三国の見ている前で約束をする、というのは、それだけ、影響力がある、から、一国の身勝手な判断で覆すなんて無理だということを証明するいい事例よね。そんなわけで今回の本編はここで終わるわ。ご視聴ありがとうございました。お疲れー。ところで、以前紹介した酒場バスピスさんなんだけど、ちょっと説明不足なところがあって、あのデザインが間違っているというわけではないんだよ。どういうこと？この手の古生物って、形状が以前の想像図と大幅に変わるなんてよくあることなんだよ。有名どころではハルキゲにあって生き物が典型的だね。以前はこの化石に基づいて、向かって左の黒い部分が頭、上側にあるトゲトゲが足で、下側に伸びているのは触手と思われていて、こういう想像図だったのね。でも違ったのか？そう。後にカナダや中国などで発見された同種の個体を調べてみたら、触手と思われていた部分の先端に爪のようなものがあり、尻尾と思われていた部分に口と歯のような痕跡が発見されて、現在の想像図では前後と上下が逆のこういう形になっているんだよ。なんというか、並べてみると全く別の生き物っぽく見えるくらい違うわね。どっちでもいいから一匹ペットに欲しいんだぜ。もういないからね。まあそれはそれとして、そんなわけで、あのデザインが間違いとも、今の主流デザインが正解とも、実際のところはよくわからないというのが実態なんだよ。そんなわけで今回はここで終わるわ。また来週。